クロアチアだ。クロアチアのチッチのなんとかチッチがいっぱいついてる国の人たちがいっぱいいる、まあ J リーグ的なところのやつで、誰も全然知らないような、日本人も一人も知らないようなところのやつでした。やば、ひゃっくりが止まらなくなった。やば、ひゃっくりが止まらなくなったひゃっくりが止まらなくなった。どうしよう鼻つまんで何？鼻つまんで息止めんの。ダメなんだけどダメだ、ひゃっくりが出る。ひゃっくりが止まらない。ひゃっくりが止まりません。ドリンクもウォーターって言われてる。治らないんだけど、どうやってなんのこれで水ないですどうやってなんかあとなんかと胸の間から温める。ちょっと待ってよ、落ち着いて落ち着いて。
優しく引っ張る。無理だ。ごめんなさい。なんだらいいの。止めたから8回別にどうやって8回分けて8回分けて飲む。どうやってしたらいいの。わかんないよ。うわめっちゃこぼした。最悪。123ごめん無理だよ。無理無理あらちょっと待って。ごめん OBS 音鳴らなかった。ごめんなさい。ゆうマットさんおやすみありがとう。やだ難しい。ありがとうございます。大丈夫。どんぶりありがとう。背中ぶる。お辞儀するようにコップに逆らんで飲んでみた。お辞儀するようにガラって感じ。こういうこと合ってる。お辞儀するように合ってんのこれ。おいしくな
ダメだ、治んないんだけど。ダメだ、治んない。ひダメだ、うってなるもん。どうしたこれ、うってなるのはダメなんだよ、多分。口に入れる、体をま受ける、口に飲み込む。口に水を入れて体を曲げて少し飲み込む。無理です。治った。治った。100位出そうにない。全然出そうにない。本当にない。治った。本当にないよ。全然出ないじゃん。勝ちました。